にちは、エルビアン TV、 エルビアン TV のレミランとエルビアン TV のユウです。おはようございます。何か好きな女の子のセキュララ女子会、そう、ここがカップルで、阿佐ヶ谷のプリティクラブで店長やってるチェイタムです。イエイ。という感じで今日はこの5人で女子会をしたいと思います。エルビアン TV、経験人数とか知りたい。女の子の経験人数でしょ。女の子の経験人数わかんない。ここ言えない感じ。言えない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 って。じゃあ言わない。何これ。言えないってどういうこと？残念人数とかだよ。汗かいてる。分かってそうな人から行こう。どうぞ。私、5から10の間。女の子？うん。付き合そのうち付き合ってたの。その人数。え、マジで？アイタムちゃんとしてるの？アイタムちゃんとしてんじゃん。ほんまに付き合ってた？でもさ、24年間だったら普通だよね。そうだよ。あ、男抜くのか。そうだよ。そうだね。あ、ちゃんと関係たね。この中に。5の中に。5？ うん。え、5人中。そんな付き合ってたっけ？え、ちょっと待って。そう。女のことだよ。女のことだよ。え？え、女の子と5人も付き合ってた？え、付き合ってるよ。ケンシロは？え？え、普通に今。ちょ、数えていい？ほらね、合ってました。なんか1人持ったから1人持った。え、でも4人付き合って4人経験と、うん、4人目ね。それは、え、それは全員あの付き合った方。じゃあ次私どうぞ。4人ぐらい？4人ぐらいです。イチャイチャしたの4人ぐらいっていうのはあれ、あの、6とかですね。その中でもちゃんとフットインした方は4人ぐらいです。フットインしなくて手前まであの上半身のみとかでしたら、まあ、たくさんいるけど、まあ、4人でそのうちの、2人は付き合ってて2人は付き合ってない。なるほどね。え、付き合ったのは2人、 A ちゃん2人で、うん、A ちゃん2人目やったのは10は超えてると思うけど、あとわかんないかな。15年10は超えてる。ケイ、付き合った人数ありがとう。言うの？言っていて。うん。言ったよ。30ぐらいで大丈夫です。え、多分リアルそのぐらい。30ぐらいです。はい、ケイタムは30人です。もう言いたくない。はい、最後、大目玉でございます。いや、これ大御所ですよ。いや、うん、でも、まあ、本当に付き合った人数は4人。うん、愛ちゃんが4人目。そうそうそう。大体1人3年ぐらいつけてる。3年、3年、3年ってやった。まあ、もう12年経ってるでしょ、それだけで。え、待って、その3年でさ、その数いくってことはさ、50人ぐらいで OK かな。50人ぐらいでいいんじゃない？ずっと言うんだよ。50人ぐらいでいいし、いや、でもそんなにしてない、全然。じゃあ40人ぐらいでいいんじゃない。中は多い、マジで。中は、なんか列は列する。え、おっはーみたいな。え、だってケイトもしちゃうもんね。そう、しちゃうんだよ。40人ぐらいでね、手打とうか。何これ30から40ということで、こんなさ赤裸々に喋っちゃってるけど、みんな親知ってる？知ってる。両親ともども知ってる。片親知っとる。姉が知ってます。姉が知ってる。あ、みんな知ってる。実家に普通に遊びに行くし、お互い、うん、あ、いいよね。そういうなんか、もうハーフなんだよ。そうそうそう。え、どこ？急な。そう。え、ジェニーじゃねえんだ。日本人ってさ、頭固いよ。そういうことです。まあね。でもさ、ある意味さ、外国人が親でもさ、宗教上的に NG な場合。え、どっちもフィリピンの？違う。どっち違うんだよね。彼女がフィリピン。スペイン系フィリピン。そうそうそう。うちはなんか、ね、ちょっと待って、なんか東南アジア系。すごい言いづらいんだけど、スペイン系なんだよね、ごめんね。アメリカとメキシコとスペインで日本のミックスなんだよ、お父さんが。でもメキシコはすごいわかる。本当に。え、じゃあクォーター？いや、お父さん純粋に外国人なの。自分はハーフだった。あ、そうだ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 。え、やばい、純日本人は私だけど。え、タイミングが逆にいつ言ったの、それ。あ、そうだね。私は2018年の12月31日。あ、年越す前にね。そう、家の中行ったことは落としてないみたいな。でも、めっちゃ最近だ。いつ言ったの？
中学生ぐらい。早い。いや、いや、あんちゃんレース結構ね、上級者だよね。長いね。結構長めで。でも一番が上級者だよね、二人とも。いや、上級者だね。テスト勉強してる時にそのタイミングめっちゃ怒られて勉強しなさすぎて、え、うるさーみたいな、聞いてもレスですみたいな、うるさーみたいな、聞いてもレスですみたいな。なんか突然テスト勉強でレス言っちゃったみたいなね。そう、なんか怒ったんだ。テスト勉強でもでもレスだ。そうそう、なんかもうめっちゃ危なくて、うん、その高校がね、うん、じゃあもう知らないですよ。勉強しする前に、それは質問面白すぎる。勉強しなさいよみたいに言われて、いや、してるしみたいな、僕するしみたいな、するしレスだし、レスだし。あとホットミルクちょうだいみたいな。職場なんだけどさ、職場に言ってる？言ってる。言ってる。だから美容室ってね、こうお客さんも彼氏さんとかいるんですかって聞いてくる人もいるからね、逆に。だからもう面倒くさいでしょ。それなんか嘘の話ができないから、関わってく上で。え、反論聞きたい、それ。お客さんの女の人も男の人も。お、嘘。え、なんかでも普通にまずはオーナーに言ったの。なんか飲んでる時に。感じいいですよね、今度連れてきていいですかみたいな感じで、うん、でだよねみたいな感じで終わって、お前彼氏いるわけないなみたいなって、うん、まあみんなにちゃんと言って、お客さんとかもなんか自分インスタグラムを普通にもう完全公開で、あとなんか仕事用って分けてなくて、もうね、美容のことも載せるしプライベートも載せちゃってて、お客さんもたくさんフォローしてくれてるから裏垢が必要ないもん、ね、裏垢がないんだよ、ね、だから普通に彼女は彼女って載せちゃってるから、なんかお客さんもなんか同じ、いきなりカミングアウトとかして向こうが言ってくれる、彼女さん本当可愛いですね、うん、みたいな、結構そんな感じ。確かに可愛い顔してるもん。いや、ほんと可愛いよ。いや、いいや。やめて。あとでもお客さんによっては正直分けるよ、この人には別に自ら言わなくていいなって人もいるし、なんか年がちょっと近くてなんかすごい仲良くしてたら、まあ、言った方がもっと仲良くなるなと思って言うけど、そこら辺はちょっとやっぱさすがに分けるわ。同じような感じ。あ、そうそう、面接の時に、あ、面接から言ったんだ。あ、そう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 、面接行ってる、うん、ちょっとおかしいんだよね、たぶんね。でもちょっとおかしいと思いました。言われたくない言われたくない。それだそれだ。でもちょっとおかしい、ね、言われたくない。でその面接の時に行って、ちょレスなんすけどみたいな、大丈夫っすかみたいな、そしたらみたいな、レスなのみたいな、レスですみたいな、うん、レスですよ、せずりよ。でも入ってから、私たちが言うことによってお店の人がまず理解して、お客さんがね来てくれた時に、もう対応が全然やっぱ分かってるのと変わる、違うじゃん。あ、そう、昼職人やってるんですけど、職人の人たちにもうレッツって噂回ると面倒いから回るの、回るのよ。回るんだ、やっぱそう。でみんな知ってるし、男知ってないんだなみたいな言われるわけ。職人。あ、なるほどね。そういうことね。いや、まあ、知ってるんだけど。そう、知ってるんだけどね。知ってからの、ね、知ってるんだけどね。知ってからのじゃん。そう、なんかそれで、そう、一番言われるのが、どうやって、え、超言われる。わかる。超言われる。あれ、ね、言われるね。あとなんか、よくわかんないんだけど、なんかその世間のあれって、え、どっちがどう？そう。どっちが？話しにくいと思うけど、一杯決めてからにしましょうか。そうだね、そうね。ちなみに何が入ってるんですか？これテキーラです。これテキーラ、どう、これちょっとローズです。ローズ、テキーラローズ、あのテキーラローズみたいなやつ。チーラーチー。これレモン何？何は？ここは、うん、どういう感じなの？普通ですね。え、週 1？ でもほら、一緒に住んでるから。で、あとね、多分普通の人よりはむしろ少ないと思う、うん、あのね、美容、ほんの美容の話になっちゃうんだけど、朝早いじゃん。いや、まあまあまあ、で夜遅いんだ。そうね、でなんかね、どうしてもね、時間ね、時間ない時間ない。時間ない、ね、でもなんかもう、もうこんだけ長くいると、もう隣で寝て YouTube 見て寝ましょうぐらいがいいかも。
なんかもう3年いて、でもう友達含めたら10年とかじゃん、うん、ね、もうトータル一緒にいるのが、家族じゃん。確かに、なんか長く付き合っててさ、やらなくなるとさ、え、でもなんかレスなんじゃないかなって思っちゃって焦っちゃって、なんか焦、この関係終わったんじゃないかみたいな、もう私の中でなんかやらなくなったらなんか終わってんの、そのうちに。あ、これってレスになったら終わっちゃうわみたいな。あ、いや終わってないんだけど、そういう気持ちになっちゃうの。ほら、女の子同士でさ、付き合っててさ、体の関係とかスキンシップがあってこそのなんかカップルとか恋愛っていうのがあるからさ、それがなくなったら仲いい友達になっちゃうじゃないかって不安になっちゃう。でも待って、なんかおばはみたいに言いたくないけど、21の時マジそう思ってた。あ、本当に。セックスイズマイライフみたいなとこあって。あ、セックスしないと終わるみたいな、本当に。あったよね。てかね、ぶっちゃけ言うと、10年一緒にいて、で、付き合って3年だけど、同棲も3年なんだ、うん、だから、なんかね、今、なんか急にちょっとなんかディープスとかになったら、マジ変にめっちゃドキドキするからね。ああ、いいな、その先どうしようってなる、逆に。わかる？わかる？この気持ち。最近いつしたの？昨日したの？え、絶対昨日したの？絶対昨日したの？待て昨日顔も口を、あ、でも艶っぽいからね。あ、え、なんかちょっとこの辺ちょっと赤くなってるもんね。うん、してないから。あ、それは規制がなかったのかな。あ、ね、関係ないけど、関係あるんだけど、3年付き合ってて、あの彼女のいいなって思う部分があって、あのね、本当にね、着替えとかをね、目の前で絶対やらない。うん、ずっとずっと朝とか起きて、なんか支度してる時に、あ、着替えてるから入ってこないでっていう子だよ。だからその着替えの最中とかをもう全然本当に分かんない。あのはでも本当に女子だなって思う。すごい塩らしい。それを、うん、おならもしないんだ。おならしない。しない。一回も聞いたことない。今日ね、あのオフにしてたの、うん、もう1時半ぐらいまで寝てたの、うん、ずっと、うん、もう死んでたかもしれない。今1時半なの。走ってたーっ。出た、なんか出た。そう、出した。で、なんか、いや、あんたおならしたよねって言ったら、生きてるか確認したかったな。新しい。新しい。なんかおかしいよ。え、なんで、なんで、部屋越えてんのと思って。なんか、びっくりした。新しい。さあ、なんか、付き合って1年間ちょっとぐらいはずっとしてなかったっけ、うん、自分が間違えてやらかしてた時に、そこまで反応がひどくなかったから、うん、あ、結構見せても平気なんだみたいになったら、うん、なんか殻が破れて、なんか大丈夫よ。最初のおなら聞くのめっちゃ可愛くない、うん、付き合っててさ、で、ブッてなって、ブッてなるのがすげえ好き。で、恥ずかしかったの姿でしょ、うん、ね、もうどうしてたらダメなんだよね。そうなんだよね。よし、あっ、みたいな。まあ、無理無理無理。そんな決めるから、もうブーって。ダメでしょ。ダメ。うち、熱平がやばいから。あ、ねっぺーやばい。意図的には出したの。ねっぺーやばい。意識のべっぺべっぺべっぺやっぱガス溜まるとね、体に良くないけど、まあ、出した方がね。出した方がいい。波話してずっとくっついてたもんね。マシュマロ幸せ度が違う。可愛くて可愛くても仕方ないもんね、本当に。あ、腹痛いことあーたちゃん、はい、こんな感じで盛り上がっちゃったね。友達でね、喋るとね、面白いなって思いました。出ちゃうよね、もう。はい、バックロ女子会に来てくださった、はい、この3人方は、このお二人はね、美容師さんで、もう一人の方はバーのオーナーさんでした。はい、ここのバーですよ。阿佐ヶ谷のバー。はい、こちら。はい、アップシーデイジーと、ヨッカのアイです。はい、アイタムの阿佐ヶ谷のプリティクラブで、レズメン TV やってます。 YouTube やってます。レズメン TV っていう YouTube の名前でやってますんで、はい、ぜひ皆さんもチャンネル登録お願いします。お願いします。はい、髪の毛もぜひ切りに行ってください。可愛くなることができると思います。絶対に可愛くなる。これからね、こうコラボをね、どうする、次どうする、次結構会話弾んじゃったやん。ちょっとさ、やりたいの、やりたいの、激励みたいなやろうよ。次回いろいろやっていきたいと思います。はい、まあこうやってね、友達が来てくれて楽しい女子会になりました。皆さん楽しかったです。イエーイ、イエーイ。ありがとう。これ止まらなかった、止まらなかった。何度も脱線した、本当に。ありがとう。もうみんなキーホール喋っちゃうから、ね、はい、この動画が少しでも面白いなって思ったらいいな
はい、また次コラボを楽しみにお待ちください。バイバイ。